きます。本番 !3、2。ポラスティカ。こんにちは。マメダズクッキングへようこそ。マメダです。アシスタントのサワデーです。今日のお料理は、丸ごとメロンソーダです。はい、先生。はい。丸ごとメロンソーダとは何でしょうか？丸ごとメロンソーダというのは、メロンをくり抜いて中にソーダを入れる丸ごとメロンソーダです。先生、はい、夏フェスとかでよく見るあれでしょうか？はい、そういうことです。夏フェスの時に片手に皆さんこうやって持ってるありますよね、メロンソーダ、そちらでございます。先生、それは楽しみですね。はい、とても簡単にできますので、ぜひ皆さんもこの動画を見て実践してみてください。それではスタートです。お願いします。お願いします。パラスティカ。はい、じゃあ準備して。沢部さん、よく頑張って、はい、今日も。あ、すいません、ありがとうございます。今の感じで大丈夫でしたか？あ、全然大丈夫よ。かしこまりました。うん、じゃあちょっと結構先生のテンポで進めてもらって、うん、あ、じゃあ私が、うん、アシスタントなので、うん、作り方読んでいきますので、先生、こう、淡々と やっていただければと思います。ありがとうね。大丈夫ですか？はい、私、メロンソーダに関して無知なので、あんたにかかってるから。かしこまりました。ただすいません、ディレクターさん、レシピ用意お願いします。すいません、ちょっと時間もしてるみたいなので早めに行きましょうか。そういうやついいよね、ちょっと仕切る若いやつ。今本番3、2。はい、ということでこちら準備したんですけれども、まずは材料から説明していきます。はい、材料はこちら、メロン、スプーンがします。先生すいません。バニラアイス、三ツ矢サイダー、以上です。本当に簡単にできるんですね。そうなんですよ。では早速先生お願いいたします。はい、はい、まずはですね、メロンをちょっと上の方カットしてもらってもよろしいですか？OK。 ごめんごめんね、包丁だけちょっといただけるかしら。すいません、ちょっと段取り悪くて。ちょっとディレクターさんさ、ちゃんと準備しといてよろしくね。いいのいいのよ、大丈夫よ。先生こう困っちゃうからお願いします。すいません、先生、じゃあ包丁の方こちらお待ちいただきますね。ありがとうね、大丈夫よ。先生はメロンは好きですか？私結構メロンは好き。半分ではなくて少し上の方を切るイメージでお願いいたします。そうね、わかりました。はい、まあくり抜くときにね、はい、あんまり浅すぎても口が狭くて大変になっちゃうので、うん、まあ、ちょっとこの辺、うん、5分割中の1ぐらいまで、うん、切れますので、うん、かしこまりました。はい、包丁を使う際は気をつけてください。小さなお子さんは小さなお子さんはご両親の目を離さないように。あ、違うわ。小さなお子さんもういいや。あんたが噛んでる間に私切り終わっちゃったわ。あ、いいですね、素晴らしいと思います。だいたいこのぐらい、はい、1個分ぐらい、はい、で切ればくり抜くの大丈夫なんで。はい、かしこまりました。先生すいません、どうしました？私は赤玉じゃない方を買ってきたつもりだったんですけど、うんうん、切ったら赤でした。そういうミスよくあるある。そしたらばこちら切っていただいたので上の方スプーンでくり抜いていきます。はい、わかりました。硬い。いけていけて。でも中は結構柔らかいからあれかもね。うんうんうん、いいかもしれませんね。はい。カットです。カットで。すみません。まあメロンのね、果肉も楽しみたいわけだから、はい、あんまりいっぱい周りを掘りすぎちゃうと、はい、メロン感がなくなってしまうので、はい、大体でいいと思いますね。大体で、かしこまりました。大体ね、こんな感じで掘っていけばいいと思いますよ。はい、こういう感じで。では先生、冷凍の方していきますので、フリーズミー、釜揚げ、パラスティカ。はい、というわけで、はい、3時間経ちましたけれども、はい、ご覧の通りですね、メロン結構いい感じに冷えております。カチンコチン、カチンコチン。先生大丈夫でしょうか？はい、大丈夫ですよ。そうしましたらこちらにミツヤサイダーを注いでいただいて、はい、上にバニラアイスを乗せていただければ完成でございます。ちょっとカメラワーク近めでお願いできる？うん、OKOK。 泡立たないように入れることがポイントです。はい、美味しそうですね。とても美味しそうです。はい、
あ、なるほど。この辺でどうでしょうか。この辺までですね。はい、こちらも入れますね。はい、ではい、あー、ほら、こういうことになっちゃうんです。やばいやばいやばい。入れますね。はい、たっぷりめに入れるのがポイントですので。はい、うわ、やばい、美味しそう。やばいですね、美味しそうですね。うお、完成です。うお、こちらで手作りの特製丸ごとメロンソーダの完成です。パラスティカということで完成しました。はい、いや、めっちゃ美味しそうやん。じゃあ飲んでみる。はいはい、いただきます。いただきます。めっちゃうまいんだが。めっちゃうまいな。めっちゃうまいんだけど。これメロンに入れるから、このメロン、うん、そのもののソーダになったね。うん、うまっ。マジで美味しい。え、これうまい。おいしい。うん、これやばい。めっちゃ美味しい。ハマる。うわー、アイスもまた美味しくない？美味しい。もう凍らせてるからさ、メロンキンキンなのよ。うんうんうん。ちょっとサイダー追加させていただく。うん、我もください。あったもんな、了解だ。ごめんごめんごめん。ごちそうさまでした。パラスティカ。はい、丸ごとメロンソーダを作ってみました。はい、いや、これね、結構もう簡単にできるし、この夏はいいと思いますよね。もうすごい美味しかったと思う。皆さんもぜひ簡単なんで作ってみてください。私たちの Twitter のアカウントが下の概要欄にあります。この動画が気に入ってくれたら高評価とチャンネル登録をお願いします。以上、せーの、パラスティカでした。